はい、皆さんどうもごきげんよう、ひろきです。奥の方から何やら特急列車がやってきていますよ。これね、コロナ禍の減便が解除されてようやく1時間に1本運転されるようになった成田エクスプレス。いや、にしても早いな。この区間は総武本線は結構直線が多いので、成田エクスプレスも最高の130キロを出す区間も多く存在をするんですが、本日やってきているのはここです。じゃーん、亀戸駅です。ただ、さっきのは JR の亀戸駅、今回乗車するのはこちら東武亀戸線の方ですね。お、何やらかぼちゃ色をしたレトロな電車が停車をしています。この下町感あふれる東武亀戸線、皆さんは一体どのような印象を持たれますでしょうか。東武鉄道といえばこちらご覧ください。東武スペーシアをはじめたくさんの特急列車が運転をされている大手私鉄。実際東武のターミナルは浅草駅となっておりまして、この亀路線見ていただきますと、お腹灰色で色を失ってしまっています。この路線はサブ路線ですと言わんばかりに、これかなり寂しく表記されていますが、実はかつてはこの東武亀路線、東武鉄道の本線として機能していたわけなんです。初めて知った時はそりゃびっくりしましたよ。だってご覧ください、これ私鉄の103系と言われていた東武を代表するレトロな8000系、しかもこれ2両編成、たったの2両編成がこの亀戸と曳舟をひたすらシャトルランしているだけなのにもかかわらず、昔は本線、そして今上を総武本線が走っていますが、実はこの土手っぽくなっているところ、 JR と東武亀戸線はかつて線路がつながっていて直通運転をしていたと。しかもですよ、さっきお見せした路線図ご覧いただきますと、現在の駅は曳舟と亀戸、終点起点の駅を含めて5つなんですが、かつては9つも駅が存在をしていて、なんと廃駅が4駅も存在をしている。実に最盛期と比較すると当時の駅数の現在は半分ぐらいになってしまっているという壮絶な歴史を持った路線でもあるわけなんです。というわけで本日はこの東武亀戸線に注目をして、その廃止になってしまった4つの駅、それからなんで本線になれなかったのか、その理由について探っていきたいと思います。よろしくお願いいたします。なんか駅を見ていたら見つけたんですが、ニュースペーシアと、東武の特急スペーシアもリニューアルされるみたいなんですが、なんかどっかの特急列車に似てるような気もするな。さすがに塗装はこれから決めるんでしょうけれども、現在では白黒、これだけ見ると結構スタイリッシュな特急っていう感じがしますが、一体どのような色になるんでしょうかね。スペーシアといったらなんか肌色とかオレンジを連想しますが、そんな色になるのでしょうか。そんなこんな駅の様子を眺めていると、東武亀戸線がやってきました。上を走る総武本線とは対照的に短い2両編成の列車がこのようにして入線をしてくるわけですね。いや、これすごいな。ちょっと朱色というか赤混じりのド派手な格好をした列車がやってきました。見た目めっちゃレトロなのに塗装はド派手っていうこのギャップですよ。左がかぼちゃなら右はトマトでしょうか。ではこの東武亀戸線、一体どんな歴史を持っているのかというと、開業したのは明治37年のこと、今から120年前、1904年のことですね。曳舟からこの亀戸間が開業したみたいです。今でこそ東武のターミナルは浅草駅になっていますが、当時っていうのはこの北千住まで線路を下ろしてきた後、さらにそこからこの亀戸を経由して臨海部の方、東京の海側の越中島まで線路を伸ばそうぜっていう計画があったんですよ。でそっちの方まで免許を出したんですが、いやちょっと越中島まではさすがに伸ばせませんよということになって、結局途中の亀戸まで線路が伸ばされることになった。それがね、現在の東武亀戸線になるわけなんです。これ全面展望で亀戸から曳舟方面を見るとですね、謎にこれ上を伸びていく高架線が見えるわけですね。でこれこそが、皆さんご存知の方もいらっしゃるかもしれませんが、これ越中島支線っていう JR の貨物線、ほら今総武本線が下走ってますけど、その支線はちょっと高い位置上の方を走ってるんですね。これ貨物専用線なんですけれども、この東武鉄道が越中島方面に線路を伸ばしたいと思っていた、その後に JR が越中島まで貨物線を伸ばして、結局その計画は、引き継がれるというのは言い方おかしいかもしれませんが、 JR がその計画を後に達成することになったわけなんですね。
亀戸とかここら辺って、あの下町っていう感じが、のどかな感じがするんですが、その中でね、ひときわ目立ちますよ。これものすごい高い高架線がね走っています。しかもそんなに新しいっていう感じではありませんからね、なおさら目立ちます。さあ、そして大きな大きなカーブを描いて亀戸線は北方面に進むわけなんですが、この後今走行している線路の左側、ちょっと空き地っぽくなっていますが、左側の方ご注目ください。これご覧いただけますかね、石積みがねたくさん、これ正方形の石積みが連なっているわけですよ。今映しているのはこれ5個ぐらいですけれども、これ5個だけじゃなくてもっと先の方に続いています。ちょっと草に隠れちゃいましたが、合計でだいたい20個ぐらいはありましたかね。実は先ほどのところにもかつて駅が存在をしていました。まあ、廃駅というよりも、実は今到着したこの亀戸から一つ目の亀戸水神駅というこの駅なんですが、この駅がかつてあった場所がさっきのところ、まあ、つまりは旧亀戸水神駅があった場所こそがさっきのあの四角形の支柱っぽいやつがたくさんあった場所なんですね。まあ、先ほどの亀戸水神駅はまた後で寄ることにしまして、また先の方に進んでいきましょう。ここから怒涛のあの廃駅ラッシュが始まります。特にこの亀戸水神駅なんかは、あの廃止されてしまった駅に挟まれている、ちょうど旅客駅、営業駅、廃駅、営業駅、廃駅みたいな感じで廃駅が交互に来るような感じなんですが、ここら辺ご覧いただきますと、なんかこの橋を渡る手前左右になんか不自然にこう空き地が広がっているのがわかります。実はこの地点にも北十間駅というまた営業していた駅が存在をしていて、その駅はもう70年前以上に廃止になっているわけですね。この橋の中、突起物みたいな構造物みたいなのも気になりますね。昔からずっとあったのでしょうか。これ一度逆方向、亀戸方面に向かう列車の車窓もお届けしたいんですが、こちらこんな感じですね。一旦このような感じでぐーっと勾配を登って、ここで小さい小川を渡ります。さっきのあの突起物のある橋のあたり、そしてその左側にもこのような感じで空きスペース、まあ、今ちょっと駐車場っぽくなっているみたいなんですが、ここら辺にかつての北十間駅が存在をしていたと。もう皆さんご存知の方は多いかと思いますが、この東武亀戸線沿線の下町の地域は、あの1945年の東京大空襲によってかなり街が焼かれてしまって、でその被害を受けたのがさっきの北十間駅と、それからあの旧亀戸水神駅、おそらくその両方の駅とも、あの空襲の被害を受けて駅舎を焼失して、で新しいの建てようぜと、その2つの中間にできたのが現在の亀戸水神駅ということになるわけなんですね。今の亀戸水神駅はその証拠に1946年に営業を再開しています。ちょっと気になったんで、これ航空地図、地理院地図を見ていただきますと、普通の地図で亀戸水神がこれカーソル中央にあります。でこれが戦後の地図ですね、1948年とかそれくらいなんですが、カーソル真ん中のところにはもう跨線橋っぽいのができてるんですね。これが現在の亀戸水神で、でさっきの旧亀戸水神のところを見ていただきますと、確かにこれ線路がねちょっと二重線っぽくなってるんですよね。多分こんな感じで両側にホームが設けられていたのか。そして北十間駅のところを見ていただきますと、これちょっと分かりづらいんですが、線路が若干こう拡張されているように見えます。この位置に駅があったのは確かみたいなんですが、一応これ空襲を受ける前の1930年後半ぐらいの地図を見ていただきますと、これカーソルの部分、あの現在の亀戸水神があるあたりに駅の姿は見受けられないわけですね。空襲を受ける前、現在の亀戸水神は存在せず、で旧亀戸水神のところを見てみますと、やっぱりこれあの線路が2本というか線路幅が拡張されているようにも見えるし、北十間のところを見ていただきますと、これもしかしたら当時島式ホームだったのかもしれませんね。こう真ん中にちょっとこう黒い数字が入っているんですが、いやこれがもしかしたら当時のホームの跡だったのかもしれません。
さあしばらく走りましてオムライ駅に到着。このオムライを出ますと次は終点の曳舟駅、あと一駅で終点に到着といった形なんですが、実はこのオムライから曳舟の間にこの中間にですね廃止された廃駅がなんと3つも存在をしているわけです。このオムライ駅から曳舟駅の間は 1.4 キロの距離になるので、これ3つ仮に駅が存在をしていたとすれば、1つの駅間につきだいたい300メートルとか、かなり駅間の短い路線になっていたということがわかります。そしてそのまず第1の廃止された駅なんですが、まずここオムライ駅を出発してから右側に駐車場が広がっているんですが、この位置にあったのがかつての天神駅という駅なんですね。この辺りの風景を今度上り列車の車窓から見るとこんな感じになります。今左手の方に駐車場がこう広がっていますが、この辺りにあったのが天神駅で、そのかつての東武亀戸線が開業した当初は曳舟と亀戸それぞれ起点と終着に加えて、ここにあった天神駅のみが存在をしていて、開業当初はそのたった3つの駅で構成をされていたらしいんです。まあ、そこから紆余曲折を経て人口増加などに伴って駅をどんどんと増やしていったんでしょうね。で今度ここ踏切と踏切に挟まれた間あたり、もうさっきの駅を通過して数十秒とかですが、ここに2駅目の廃駅十間橋通り駅というのがあったらしいんですね。まあ、ただこっちの方はねもう面影残ってませんね。左側の方はなんか結構公園とかそういう公共施設になっているみたいでですね、跡地は見受けることはできないみたい。まあ、これ大体共通して言えるのが45年の東京大空襲によって駅舎が焼失してしまって、で駅の機能をすぐ止めることができなかったのか、50年代まで運営を続けて、でその後廃駅となっている駅が多いみたいです。さあそしてカーブの手前側、右側に不自然にこう用地というか草木が広がった空き地みたいなスペースが見受けられますが、ここに最後の廃駅がありました。ここにあったのが虎橋通り駅。今度これ上り線からの映像、まあ、この駅は比較的分かりやすいですかね。この左側の方にこう不自然にこう空き地が広がっています。草木がこう生い茂っているんですが、おそらくまあここら辺に駅が存在をしていたんでしょう。一応この3駅も航空写真で確認していきますと、これ中央部分がオムライ駅で、これを戦前の地図に直すとですね、これ一番分かりやすいのがオムライ駅の左隣にある当時開業当初から開業していた天神駅。天神駅のところはもう横幅がすごい拡張されていて、まあ、多分列車が止まる側線なんかも 2,3 本こう確保されていたんでしょうね。ただその左の十間橋通り駅はというと、あんまりねこれ航空写真だと駅の姿は鮮明に確認することはできず、虎橋通りの方はまあ若干これ線路が拡張されているくらいはこう航空写真から確認できるんですが、まあ、鮮明な感じではないですね。しばらく走ると終点の曳舟駅が見えてきます。ここで上を京成線が通っておりますが、さっきの車窓からも分かる通り亀戸線の沿線にはたくさんねびっしりとこう一軒家だったりとか住宅街がこう建てられているわけですね。おそらく空襲をされる前も木造住宅なんかがこう密集をしていた地域だったんでしょう。これ東武亀戸線有名な話かもしれませんが、この路線が防火堤となってこの曳舟駅の東側の地域、京島の地域っていうのは一部東京大空襲で焼け残った、まあ、つまり空襲の被害を受けなかった地域が存在をしています。おそらくこの東武亀戸線が防波堤ならぬ防火堤になって、その入ってくる火を防いでその地域は焼けなかったとされているわけなんですね。そういった本当に、ね、重要な役割を昔から果たしているのがこの亀戸線と。さあそして終点の曳舟駅に到着をしました。まあ、今でこそ浅草駅がターミナルですが、現在の東京スカイツリー駅、この駅は東橋とかそれから成平橋とかいろいろとコロコロと駅名を変えるんですけれども、当時は東武のターミナル駅として機能していたわけですね。まあ、先ほども述べた通りこの亀戸線はもともとは海の方越中島まで線路を伸ばそうぜってやっていたわけなんですが、結局伸ばせず亀戸がターミナルになり、
当初から当時の総武鉄道、あの現在の JR 総武本線に直通をして現在の両国駅の方まで直通運転を行っていたらしいんですね。ただその総武鉄道が国有化をされるタイミングで東武も自社のターミナルをしっかりと構えるべきだという考えが浸透して、結局あの東武亀戸線は支線になって、この東武側の都心のターミナルはあのさっきの東京スカイツリー駅、当時はあの吾妻橋駅と言いましたが、そっちの方にターミナルが移されることになり、東武亀戸線は確か1904年から10年の間まで本線として機能していたので、本線だった期間はわずか6年間ということになっているわけなんですね。そこからは支線としてずっと活躍を続けています。まあ、ただ当時の両国駅っていうのも総武本線のターミナルとして一時期拠点を構えていた、貨物輸送も盛んで、以前うちのチャンネルでもご紹介をしたんですが、あの両国国技館のあたり、あそこら辺が全部ね貨物のヤードみたいな感じだったので、さすがにねこの路線も亀戸線もあの常磐線の方から来る貨物列車を両国橋の方に入れる重要な路線だったわけで、一応この亀戸線があの本線から支線に格下げされた後も貨物列車が通る重要なルートだったらしいんですね。それもちょっと映像切り替わりますが、さっきご紹介をしたこの越中島貨物線、これがあの小岩駅の方からずっと越中島臨海部の方に伸びていて、でまたあまり紹介されませんが、あの新金貨物線っていう貨物専用線もあって、それがあの常磐線の金町の方から新小岩の方を結ぶ路線なわけですね。でこの2つを通っていけばもう総武本線、もう JR 国鉄の線路を経由して越中島の方まで貨物を運べちゃうので、もうこの2つができてからは亀戸線で貨物列車も走ることもなくなり、現在のような短い区間を往復する下町のレトロな路線へと、下町路線へと変貌を遂げたという歴史を持っているわけなんです。さてと、ここの駅で一旦下車することにしましょう。いいですね、昔ながらの8000系到着したのはここ亀戸水神駅です。水の神って書いて水神、かっけえ名前だな。これ亀戸天神っていうのは結構有名ですよね。あんまりこういうなんちゃら天神とか水神とか詳しくない僕でも、亀戸天神だったら名前ぐらいは知ってる。日本三大天満宮として数えられているこの亀戸天神は学問の神様として知られてるんですけれども、この水神の方はまた別らしいんですよね。で名前の通りこの水神の方はこの駅が最寄りなんですが、亀戸天神の方は亀戸の方が最寄りっていう、ちょっとね紛らわしい感じになってるわけですね。遠くからですね小さい子がキャッキャはしゃぐような声が聞こえてきて、どこかのどかな感じがしていいですけれども、この駅はあの太平洋戦争が終わった戦後1946年にこの地に立ったらしいんですね。一応この駅はあの江東区の中で一番北側最北端にある駅としても知られているわけですね。いやいいっすねこの駅の裏側丸見えですよ。相対式の2面2線の構造ですけれども、いやここら辺の家屋とかももう数十年前とかにできたような古い家屋が、たくさんこの地域には立ち並んでいてですね。でこの亀戸水神駅は1946年に開業してるわけなんですよ。46年っていうのはもう太平洋戦争、日本が戦争で負けて1年後ので、戦後に移転してきたのがここ。あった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 、ありましたよこれ。ここの踏切のとこだけですね、ここだけちょっとおかしいんですよ。ほら駅のホームみたいにちょこっとねこれコンクリートのようなものでねこう盛り上がっているわけなんですね。でこう機材のようなものが置かれていて、で少し歩くとですね、ほらここに多分このホームの台を支える支柱みたいなものがねこう現れるわけですね。でこれが旧亀戸水神駅、多分その太平洋戦争で東京大空襲を受ける前まで存在をしていた旧亀戸水神駅と言われているらしいんですね。当時の支柱はこの令和になった今でも引き継がれているというわけなんですね。すごいな。多分このコンクリートの土台を支えるためなのか、当時のもうなんか原型とどめてませんけど、これたぶん当時の本当戦前ぐらいの鉄道の線路を使って中にこう補強する目的でこういう風に入れたんでしょうかね。これ現在の線路って断面ちゃんとこう漢字の甲の字を描いているんですが、
ただこれはもう昔、本当相当昔の線路なので、もう甲の字を描くどころか、もうふにゃふにゃと左右非対称な感じでこう歪んでしまっているわけですね。それほどの月日が経っているのかと、時代感をこのようにして把握することができるわけですね。これ先ほどの航空写真を見ると、これ戦後の映像なんですけれども、ちゃんとこれ両脇にホームが残っているわけですね。この旧亀戸水神駅は一応現在の亀戸水神と統合はされたんですが、ただ消失とまでは書いていないので、まあ、もしかしたらこの駅は焼け残って、で北十間駅の消失に伴って、あの現在の亀戸水神に統合されたのかもしれません。これ航空写真が本当なのであれば、おそらく反対側にもホームがあって、相対式の2面2線だったと考えられるんですが、まあ、ただこちら側の反対側のホームにその支柱らしきものは現在では残っていないみたいです。コインランドリーのこのレトロな時代、一体何十年前からこの地に佇んでいるのでしょうか。亀戸方面を眺めてみますと、ちょうどこれ総武本線と同じような形で、線路さえつなげばなんか合流できそうな感じがしますが、かつてはここから JR 線、まあ、旧総武鉄道への連絡線が通っており、ここを貨物列車が頻繁に行き来をしていたみたいですね。これもちょっと著作権の関係で載せられないのが残念なんですが、あのこの亀戸線のあの亀戸駅短絡線連絡線とかで、あのググるとね、ちゃんとこう出てくるわけですよね。おそらくこの今成田エクスプレスが走行している高いところから手前側に来るにあたって、だんだんと標高が下がっていって、最終的にはこの亀戸線に接続と、そういった形が取られていたのでしょう。当時は蒸気機関車の時代でしたからね。というわけで本日はかつては本線として機能していた東武亀戸線についての動画でした。ありがとうございました。